この動画をご覧の賢者の皆さん、こんにちは。経済学学位を持つ僕が今日お話しするのはこちらの案件です。はい、というわけで今回お話しするのはマイニングエクスプレス、マイニングの案件ですね。マイニングエクスプレスの話をしようかなと思います。というかもう実はイントロの時に流したと思うんですけど、セミナーに行ってきました。ちょっと誘われることがあったんで、マイニングエクスプレスのセミナーに顔を出してきました。こんにちは。今僕はセミナー会場向かってます。今日のセミナーは何のセミナーかっていうと、マイニングエクスプレス、懐かしいですよね。マイニングエクスプレスっていうとカルロスが始めたっていうので当初結構話題になってたんですけれども、まあそれの、今の状況をちょっと聞いてくれっていうふうに言われたんで、今から行ってこようと思ってます。その結果をちょっとね、まあ、結果というか感想をお話ししようかなと思うんですけれども、マイニングエクスプレス、どういう内容かというと、始めた人、オーナーですね。オーナーはカルロスという人です。日系ブラジル人カルロスなんですけれども、この人ね D9 っていう、そういう投資案件があったんですけど、その時に、その時に持ってきた人がねカルロスだったんですよね。なので僕の中では D9、カルロス、この2つの名前はワンセットになってますね。で正直印象は良くないです。やっぱりカルロスは D9 で、みんなを吹っ飛ばした人っていう、そういう印象が強いので、その人が始めたっていう話は結構前に入ってきたんで、当然ね話も聞かずにスルーしてました。あの人が始めたマイニングエクスプレスでしょって、マイニングでしょって、マイニングでも NG だし、カルロスが始めたっていう時点で NG でしょって、もうだからダブル NG ですよっていう感じに思ってましたね。ただ、今回ね中身とりあえず聞いてきたんで、そちらの方の、解説からしていこうかなと思います。はい、マイニングエクスプレスっていうのは今はデータセンター事業になってるそうです。中身はデータセンターで、マイニングはやってるんですけど、 GPU というパーツを使って、そうですね、もともと GPU っていうのはグラフィックを出力するために、皆さんのパソコンとか あるいはスマートフォン、 iPhone、 この中にも GPU 相当するものが入ってるんですけど、グラフィックを出力するためのものです。このグラフィックを、出力する計算能力を使って、で、マイニングをして、でそれらの収益っていうのが今まで 2% 前後ぐらいあったらしいんですね。これ月です。月に 2% 前後ぐらいを皆さんにも払い出しをしてましたよと。ところがその GPU パワーというのは今や何に使われるかっていうと CG ですよ。今映画でも何でもほとんどのものが CG でできてる。完全に CG だけで、世界を作り上げられるっていう、今のね映画ってそんなになってますよね。ほとんどが合成だったりとか、合成じゃなくて、しかもスタント使わずにやってるのってミッションインポッシブルぐらいですよ。もうスタントも使わずにやってるのってミッションインポッシブルのトム・クルーズぐらいですよ。で今やもう完全にほぼ全てが CG っていう映画業界なんですけれども、 CG を組み上げるっていうんですかね、CG も全部動かしたり組み上げてこう動かさなきゃいけないんですけど、それらを全部計算でやってるんですね。その計算をするのがレンダリングっていうんですけれども、計算をする作業をレンダリングっていうんですけど、間違った表現とかっていうと後でツッコミうるさいんで、そういうレンダリング作業っていうのがあるんですけど、当然この僕の動画もね最終的にレンダリングして出力してるんですよ。でその計算する力、計算力をデータセンターとして売っているっていうのが、今の新しく加わった事業ですね。なので今までの GPU を使ったマイニングをやってます。プラスアルファ GPU を使ってレンダリングもやってます。レンダリングパワーを貸してます。レンタル事業として、そのパワーを売ってます。今度はそこの収入がねレンダリングで 6% から 8% ぐらいあると。つまりマイニングで 2% ぐらいあって、レンダリングで6から8ぐらいあるんで、合計しても8から 10% ぐらい毎月月返ってきますよっていう、今そういう風な感じのシステムに、システムというか売上なんですかね、になってるそうです。これで、ファームっていうのはどこでやってるかっていうと、電気代が安い、あと人件費が安いウクライナ。ウクライナってわかりますか？国会の上にあるウクライナです。ちょうど、ロシアの周辺国、衛星国の一部であるウクライナに、その本拠地を構えていると。で、確かにマイニングの工場もあって、マイニングでセキュリティとかもしっかりしてる工場があって、で、そこで、マイニングやってるそうなんですよ。なので今は暗号通貨のマイニングから始まって、レンダリングっていうそういう事業にどんどんとシフトチェンジをしている。でさらには今流行りの CBD とか
ーですね。CBD っていうとあのタイマーですけど、タイマーとかを GPU の排熱があるんで、排熱を使って、そういった、まあ、飼育、まあ、農業でいいのかな、まあ、CBD も育てますよと。ホテルにカジノを入れる権利とかも取ったんで、まあ、カジノとかもやってきますよっていうような感じに、多角的に経営資源を増やしてるっていうんですかね。マーケットをどんどんと広げてってるっていうのが、マイニングエクスプレスの前景図らしいです。もともとはビットコインでの、まあ、コミッションの払い出しだったんですけど、まあ、参加するときもビットコインなんですよ。ビットコイン参加のビットコイン払い出しだったのが、マイニングに関してはビットコインのままのところが、レンダリングに関しては EEX、イーサリアムエクスプレスっていう、まあ、独自通貨って言ってもいいと思うんですけどね、これ。独自通貨って言った方がいいと思うんですけど、イーサリアムエクスプレスっていう、そういう通貨での戻しになってます。この EEX なんですけど、すでに、まあ、上場していて、流通があって取引されてて、30ドルから当初スタートしたんですけど、今は30ドルではなくて66とかになってるのかな ?65、6ドルぐらいに上がってると。つまり、同じ分だけマイニング報酬、まあ、マイニングとはレンダリングか、まあ、マイニングにまとめよう。マイニング報酬をもらってたとしたら、それの価値が今は倍になってる。昔、100万円もらってたとするじゃないですか。100万円分の EX もらってたとしたら、それが勝手に倍になってるっていう風な感じになるんで、リターン的には今 10% ぐらいのリターンっていうのが、体感的にはもっとあるよという風な感じになってるそうなんですね。で、この EX なんですけど、イーサリアムエクスプレス財団というのがあって、そこで運営管理をしていると。で、その財団がいろいろとプランニングをしていて、今後 EX の価値は100万円つったかな、100万円ぐらいまで持っていく予定だと。つまり、まあ、マイニングエクスプレスに参加してコミッションを受け取るじゃないですか。それをずっとガチホしてホールドしてれば、価値は勝手に EX 財団が上げてくれて、まあ、倍増どころかゼロ一桁二桁変わってきますよっていうのが、全貌だそうです。はい。マイニングでね、正直ね、そこまで利益が出るのかっていうのは、まあ、本当に疑わしいんですけど、なので、今はマイニングをやってないんですね。やってるんですけど、今マイニングというよりも、レンダリングの方に力を入れてるみたいで、で、何せ、ウクライナの電気代が安いと、これ電気代聞いてきたんですよ。うん、聞いてきたというか資料にあったんですけどね。資料にあったんですけど、5.4 円。僕が行ってたジョージアで6セント。だから 6.6 とか、6.5 円とかそんなもんだったんですけど、そこよりも1円安い。で、さらには、今後 4.2 円、最安値では 1.1 円まで落とせるっていうんで、そこまで行くと、めちゃくちゃコスト競争力上がってきますよね。1円台とかですよ。うん、これだったら、まあ、確かに利益は出せるのかなというふうな気はします。やっぱりね、このマイニングエクスプレスの組み方というかね、加盟の仕方がね、ビットクラブ臭いんですよね。うん、まあ大体マシンをリースみたいな感じで買っていくんですけど、なんていうんですかね、まあ自分の ID、自分のアカウントでヤグラを組むっていうんですか、メインの紹介として 1,2,3 とか自分のポジションを作っていくってやり方で、そうすると最初から紹介コミッションが自分に入ってくるんですよ。ってことは、500多分出しても、そのうちの150ぐらいが最初に返ってくるとか、それぐらいの計算になったと思うんですけど、そうしたら、最初から、まあ、リスクなく、回収をやりながら、リスクを減らして参加ができると。なので、月 10% の戻りだったとしても、予定よりも早く戻ってくるわけじゃないですか。っていうような感じになりますよ、っていう風な感じに言ってたんで、まあ、そこら辺を、結構組み込んでやってるっぽいですね。ちなみに、集まったお金をどういう風に使ってるのかっていうのが、だいたい半分は機材投資で、半分はコミッションと、あとは自社の利益、まあ半分のうちまたちょっと分かれるんですけど、 7,3 ぐらいだったかな、分かれるんですけど、まあ、そのような内訳になってるという風な感じだそうです。はい。まあこれ以上ね、正直判断する基準がありません。なので EX 財団にしても、まあ、結局みんなのコミッションを払い出すときですね、イーサリアムエクスプレスは手に入れないといけないんで、自分たちで買ってるわけですよ。マイニングエクスプレス社がそれを買って、買うから値段が動く。それを払い出す。払い出したのを売ろうとする。売ろうとしたのをまた買う。まあ、言ったら自分たちで回してる部分があるんで、ここはね、まあ、回してるうちは多分値が上がると思います。うん、あとは、どれぐらい、そうですね、どれぐらいこう、価値が出てくるかなんですけど、そこら辺はね、なかなか難しいところだと思うんですよね。なので、やっぱり、夢物語的なそういうところは、正直あります。イーサリアムエクスプレスが爆上がりするよっていう保証はどこにもないわけですよ。ただし、そちらの保証はなくても 10% が毎月々来るっていうのは、まあ一応担保されてるっていうんで、そうするとまあ大体まあ半年、7ヶ月、半年ぐらいで倍になる計算なのかなと。その間にイーサリアムエクスプレスが値上がってればもっと増えるっていう、まあリスクはそこだけだよっていうような感じの説明になってました。
はい、そんなわけで今回も、まあ、最後になりますけれども、僕の推しの鶴巻聖奈ちゃんのご紹介をして締めたいなと思います。今回ご紹介したいのはこちらですね、鶴巻聖奈ピュアスマイル、こちらの DVD なんですけれども、まあ、同じく2014年、もう、3本目ぐらいの DVD だったと思うんですけれども、まあ、こちらの方まだ、16歳の幼い彼女のあどけない姿とともにスレンダーさを楽しめるという楽しみがいのある DVD になってます。ちなみに僕のお気に入りは、まあ、この表紙の黄色のビキニではなくてこの青色の方なんですね。こっちの青色の方のビキニが非常に魅力的なので、そちらの方をぜひお楽しみください。というわけでまた概要欄の方にリンク貼っておきますね。はい、そんな感じでですね、今回も最後までご視聴ありがとうございました。マイニングエクスプレスに関してはまたちょっとね、追加で情報を提供できるかなと思いますんで、まあ今後の情報も気になる方っていうのはぜひチャンネル登録、高評価、そしてアラート設定、よろしくお願いします。無理にとは言いません、したい人だけで結構です。はい、そんな感じでですね、今回も最後までご視聴ありがとうございました。はい、また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。